これは納豆菌を振りかけないの？振りかけない。納豆菌はこの中にいるんです。藁の中に。藁の中に何百種類ものバクテリアがいるわけです。その中で納豆菌がやっぱ最強なんです。一年中何かしら食材がこう常にあり続ける。寒い場所だからこその知恵がいっぱい。こうやってこれをここに持ってくる、はい、難しいですよ。今までで一番数字がいいかもしれない。本当？ごめんなさい、いつも言うんです。ダメそうですか。本当に本当に、はい、密かに言ってたんだ。最初はこっちに向かうっていう方がいい。そうですね、はい、あ、俺は違う。いいよ、一緒にあっち。わ、大丈夫です、あのゆるくで大丈夫だからね。水川発酵食堂第8回は納豆作りです。おお、今ここは奥会津に来ました。はい、そして藁を編むとこから納豆作りを今日教わろうと思うんですけど、金子克幸さんです。金子克幸です。はじめまして。初めまして。何ですか、さっきまですごい大きな声で喋ってたじゃないですか。緊張しちゃったの。あまりにも嬉しさにさ。ありがとうございます。本当だって。大丈夫です。はい、あの納豆をね、はい、この藁を使って、はいはい、いわゆる納豆っていうことですよ。藁納豆です。藁納豆っていうのを、はい、これを編むとこから教えていただくんですけど、はい、発酵のことをずっと連載してるんです。はい、すごいね。でも今まで納豆のことはなかったの。みんな発酵って聞くと絶対納豆って思い浮かぶぐらい、納豆と発酵はもうイコールでしょ。やっとここで納豆のことをやります。いや、大変良かったです。私は子供の頃にこれよく作ってて、本当ですか。やっぱり納豆はこれしかないよなと思って、それで作り始めたらやたら美味しいじゃないですか。そうですよね、はい、だって私たちは、うん、なかなかこういう藁の納豆に出会えなくて、はいはい、スーパーに行くとこの発泡チロル、うん、白いさ、こういう見た、あ、それわかるよね。すごい、もうそうそう、あれ、あの白い四角いさ、発泡チロルに入れ物に入った納豆しかほとんど知らないですから、うんうんうん、だから今日そう教えてもらえるのとても楽しみにしてる。あ、よかった、ありがとうございます。大体、うん、こう市販してるやつは1日ぐらいでも出来上がって出荷しないと間に合わないわけですよ。それでもうあの納豆菌を振りかけて作っちゃう。これは納豆菌を振りかけないの？振りかけないです。ということはどういうこと？納豆菌はこの中にいるんです。あ、藁の中に。藁の中。え、じゃあもう材料は藁と蒸した大豆だけってこと？それだけです。それで自然な力で納豆ができるの、ね、すごいと思わない？そんなの食べたことないかもしれません、ね、絶対日本のソウルフードと言ってもいいよ ね。 そ, うですね、そのぐらいのやつなのに、うん、意外にその辺のとこどなたもわからな い, みたいな。そうですね、はい、これ一度ね、あの蒸してやるんです。あ、藁を蒸して、はいはい、要は煮沸してやるんですよ、うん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 、その中で生き残るのが納豆菌だけなの。そういうこと、うん、菌がいるってことですか？納豆菌がいる。納豆菌がいるの？あのとりあえず自然のものだから、うんうん、何百種類ものこうバクテリアがいるわけでしょ。そうです。その中で納豆菌がやっぱ最強なのさ。へえ。納豆入ってますか、これ？匂いします。しました。どうぞ。あれ入ってたよね。納豆作っておきましたよ。さすが金子さん、ありがとうございます。これどうやって開けるの？こう？そうです。いるよ。いた。納豆がいた。ほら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 。納豆ですね。納豆です。でこれはやっぱあの大豆の美味しさもこうあるんで、美味しい大豆じゃないとやっぱり美味しい納豆にはならない、うん、ならない、うん、やっぱそれはもう素材の力ですね。そうです、そうです。これ食べれるんですか？食べれますよ。食べていいの？食べていいですよ。食べたい。全部どうぞ。これ今ここから取って食べていいの？あ、いいですよ、どうぞ、どうぞ。え、せっかくだったらもうこれをこうやって食べようか。しかも粒も大きくてすごい、うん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 、糸がさ、うん、そんな異常に伸びないね。あ、これね、あの器に移してからよくかき混ぜるというのがめっちゃ出る。じゃあこのままとりあえず食べて、いただきます。いただきます。うん、強っ。納豆はね、塩が美味しいと言われて、これあの本当に金山町の温泉塩なんです。奥会津では割とみんなすることなんです。美味しいのできた時はやりますけど、通常はやらないですよ。通常やっぱりこうパックについているあのからしとか何とか、うん、ああ、そっかそっか、はい、じゃあこれで。さあどうでしょう。さあどうでしょう。
これは美味しいですよね。これあの在来種なんです、うん、この大豆自体が、うん、隣町で作っている福島県有機農業ネットワークの理事長さんの大豆なんです。いい粒ですね。いい粒です、うん、やっぱり大豆の美味しさなんですよ。そうなんですね、うん、でも大豆の美味しさと、うん、この藁のパワーとすごいみなぎってるなっていう感じ、ね、これだけでできるんですよ。で、あの編んであるのがこれスゲって言って、うんうん、その辺に入ってる草なんです。それを乾燥させて、乾燥させてこう水に濡らすとこう柔らかくなるんで、これで編む、編んでいくんだ、はい、藁も納豆も豆も、うん、全部自然に変えるでしょ。ああ、本当そうですね、はい、そのとこがとても意義あり、しかもここの地元で取れる素材で、うん、地元の素材でこんだけのものができるっていうのは、そこのとこがすごいなって。そうですね、自然の一部をいただいて、はい、そうです、それでこうやって発酵させて作って、はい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 、で、岡津とかこっちの方は冬がやっぱり食べ物が美味しいとおっしゃってましたね、うんうん、例えば山菜を取って塩漬けにしたり乾燥したり、うんうんうん、夏これから大根取ったり、うん、じゃがいも取ったり、うん、それをこう貯めといて、うん、正月から、うん、あと冬のうちはそれを食べるんで、実は冬の食事が一番地味豊かな、出ないとも寒いからね。まあそうですね、こっちの方は、うん、そうなんで、実はこれ一緒に作ったんです。一緒に寝せたっていう、納豆寝せるっていうのは、うん、あ、寝かした？一応寝かした。あ、納豆だ。わっぱの中で作った納豆？うんうん、その中にほら、なんか藁入ってる。納豆菌そこにいるわけです。こうやって作れるの？作れる。だからこれ、うわ、すごい。これ作るのちょっと大変だけども、うんうん、一度は作ってほしいと思うのはそういうわけがあって。あ、そういう理由ってことですね。わかりました。作りましょう。はい、で、これもちょっとじゃあ食べてみようかな。こんな風にできる、上がるんだ。できる。びっくりしちゃうね。だからまあ、菌がいれば作れる、うん、菌はいるんです。いるんです。あの納豆菌って枯草菌って言って、うん、枯れた葉とか葉っぱとか、うん、落ち葉にでも何でもいるんだけど、うん、実は一番作りやすいのがやっぱりこう稲作の国だから、うんうん、これが一番こう採掘しやすいし、稲わらは大事に取っておくでしょ。そうかそうか。ね、そんなんで、もう一つ面白いのがでかい。でかい。これだと50人前ぐらいあるんじゃない？ああ、すごいね。ただしこれは納豆作るんじゃなくて、なくてこれ祝い図とって言うんです、はい、結婚式をやったとしますね、はい、ここでこうね、うんうん、そしたらあのお膳は手をつけないで持ち帰るものなんですよ、うん、唯一小露だけはいくつ食べてもいいっていうんで、小露だけは食べるんだけど、それはこっちの文化ですか？いや、多分全国的にあると思います。本当はそうなのかもしれない。それで これに入れて、うん、持って帰るの？入れて持ち帰る。次の日に親戚を呼んで、うんうん、親戚に、いや昨日の祝言はな、うん、こんなんだった、あんなんだったと話しながら、話しながらこんなごっつを出たんだぞ。あ、そのためにやる、持って帰るんだそうです。へー、これはそのままほら、ま、大正時代の話ですよ、うんうんうん、でこの間その話をしてたら、いや俺それ昔作ってたよってじいちゃんがいて、何年前ですかって言うから、70年前だって言われて、あ、お俺生まれた時やってたんだって。俺も年だよな。そういうんです。うん、それでこの話にちょっと、うん、いいですか？納豆作りを始めましょう。じゃあ納豆作り始め、じゃあこの話は作りながら始めましょう。そうしましょう。じゃあ早速あっちですね。あっちで納豆のその藁作り、藁つと作り、藁つと作りをじゃあ教えてください。はいはい、じゃあ行きましょう。はい、行きましょう。急に行きますよ。はい、え、まだやってなかったの？まだだよ。あ、なんだ。ここからです。はい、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 それじゃ行きましょう。自然の、回りました。自然の素材だけを使った、うん、ね、でこれ使ってもらう、これをここしっかり締めておいたから、ありがとうございます。崩れないように、うん、それは何本ぐらいなんですか？まあ適当に、適当か、うん、はい、もうそうだよね、何本とか大さじ何とかじゃないんですよね、うん、料理なん、感覚だもん、料理なんて大体こんなもんでしょ。そうなんです、うん、同じです。ここからここにこう10センチね、ここから10センチで、はい、こんな風に指先だけで使うんです。まず、あ、ごめん、金子さんにバーンってやって、こうで、こっちを取る、はい、これは大体この、ちょっとごめんね、ちょっと違う、違う、あ、それでいいんだ、ごめん。この間にこれをここに持ってくる、はい、うん、そしたらこっちから編むんだ。あ、
こっちから編むのか。そうそうそうでこああそっか。でこうか。3、4本ぐらいでやるんです。しっかり押さえて。はい、はい、はいはいはい。ああさすが。今までで一番数字がいいかもしれない。本当？ごめんなさい。いつも言うんです。ダメじゃないですか。いやでも緩いかもしれない。大丈夫。だって糸出るとみんな繋がってるから。本当？うん、大丈夫です。みんな繋がってるから。みんな繋がってる。うん、でこう。はいはいはい。いいじゃないですか。いいじゃないですか。きっと納得喜ぶよそれ。喜ぶ？うん。やった。しっかり発行しなきゃなと。ね。納得も思ってるよきっと。思ってくれてる？まあ大丈夫。これで納得も面食いだろうなきっと。いやマジ。本当に今までで一番本当？うん。やった。かもしれない。かもしれない。でも金子さん、私ほら見て斜めになってる。直してあげますよ。大丈夫です。いや難しいですよ。そうだね。なかなか。出てここから始まってここに戻るの。戻んなきゃね。そう思いました。うん、でもどんどん下に。でもなっときも大丈夫だって言ってますよ。本当に？うん大丈夫大丈夫。金子さんが言ってるだけじゃないの。あ、そうかもね。納豆無心に行かなきゃいけないでしょ、うん、じゃあ納豆無心行ってくるね。うん、もう一回やっといてちょっと、うん、え、行っちゃう？な、うん、見てくる。大丈夫、できる。本当？ここから始まってこんな下に行っちゃった。これはこうやって使うものじゃないけどちょっと借りよう。難しそうですね。難しい。意外と全然簡単じゃないね。できた。おお、素晴らしい。ちょっと斜めになっちゃったけどできた。大丈夫。大丈夫？こんな空いてるけどね。この隙間空いちゃダメでしょ。とりあえず大丈夫って言わないとな。そう。あ、いやいやいや、今の独り言ね。今のカットね。そう。じゃあちょっとすいません。はい。大豆のいい匂いがしますね。どうぞ食べてみてください。出来上がって、これでも熱くて食べれる。うん、あ、そうだね。ね、いい香り、甘い匂いしますよね、うん、大豆、うん、やっぱり美味しい大豆じゃないとね、うん、美味しい納豆にならない。金子さんがうまくちょっと修正してくれてます。どうしよう、はい、ごめんごめん。うまくでき、まあ、とりあえず編んでみる。まあまあ、うん、やってみる。これで編んでねじって右上。あ、そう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 、 OKOK、OK OK、素晴らしい。もう細くなるまで入れていい。そうそう、細くても丈夫だから大丈夫です。ね、これ出たやつ。うん、出たやつ切る。こんな感じ。あ、すごいすごい。ちょっと気をつけてね、ギロチン。あ、ギロチンが来た。ギロチンだ。そこを切る。わあ、すごい、できた。それでこれをグッとこう広げて大豆いっぱい入るようにする、うんうん、なるほど。わあ、綺麗。これほら船底型にしてあるでしょ、うんうんうん、こうね、船底にすると大豆がいっぱい入れやすい。入れやすくなるんだな。で、大体こっちと同じところぐらいのところを、うん、はい、結ぶきっちりと。で、しっかりと、ね、こっち。そうです、それを2回、はい、1回1回2回。それです。あ、それでいいです。2回結んで、どう？まあいいでしょう。まあいいでしょう。あ、まあこの辺のところを切っとく。気になるところを切りますよ。はい、こう。はい。できた。ぐっと開いて豆がたくさん入るように。ぎゅっと OK。できました。素晴らしい。ありがとうございます。素晴らしい。あ、いっぱい入るじゃない。いっぱい入りますよ。スイッチポン。おお、ありがとうございます。完成です。完成です。素晴らしい。なんとかなんとかなんとかできた。いや、本当に今までで一番筋のいい方でした。3回言ったんだから本当でしょ。じゃあここに納豆を詰めていく。はい、そうです。はい。
それでね、あの、うん、大事なのは、うん、納豆を詰めたら保温が大事なのね、はい、保温管理しなきゃいけない、うんうん、大体40度くらいだ。これ今は出来上がって、うん、出来上がって、あの蒸し上がったほやほや、はい、食べてみてください。で手で取っていいの？手で取んない方がいいでしょ？あ、いいですよ、取っても大丈夫、納豆菌の方が強いから。おいしい、甘い。あと大豆のやっぱ味が濃いですね。そうです、もう大豆が決め手だからね。ね、何でもやっぱり。それでもうあったかい、この下に湯たんぽが入ってるの。あ、本当だ。これで保温する。ここに豆を入れて、はい、どのくらいの量を詰めていくんだろう。でぎっちり詰まるだけ、ぎっちり詰まるだけ詰めていった方がいいんじゃない。本当、じゃあ詰めてまいります。納豆を、あ、納豆じゃない、大豆を。大豆を詰めます。あ、そういう風にね。はい。意外にこうぎっちり詰めた方がいいのかもしれない。で、こう締めて。締めて。ぎゅっと締めて、ここにこう。ピッと。縛る。ここに差し込むと。差し込む。これどこで。おお。いい感じ。お任せしますよ。あ、本当？別にそんな決まりはないか。決まりはないですよ。たくさん食べたい人はいっぱい入れる。このくらいね。そうだね。ちょうどいいかな。これ詰めました。いいですね。はい。これを締め、入れすぎたかな。ええ、大丈夫大丈夫。で、これでぎゅっ。ぎゅっと。ぎゅっ。あ、あ、ぎゅっ。ぎゅっ。その辺に差し込む。で、ここで差し込む。刺すと。おい、それでいいんです。できました。はい。なんかギリギリ。すごい。でここに保温用に入れると。はい、ここに入れる。いいかな、僕隣でも。いいよ。いいですよ。ありがとうございます。じゃあ入れてもらって、入れてってもいい？いいかな、うん、大丈夫。ほやほやですよ、湯気が立ってるもんね。キュッキュッ。わあ、すごい。みんなでここにぎっちりと肩寄せ合って、ね、ハーの字で寝てる。みんな。そうだね、うん、で、ここに温度計を入れて、温度計、夢中になっちゃうね。ね、面白いよね、うん、で、今度もう一度、今度藁を、うん、藁で敷き詰めて、今度は藁ぶ。あ、これは藁だけ？藁だけです、はい、これを保温、保温する。そうそうそう、これ保温するのね。で、40度、この中は40度ぐらいを保って、うん、それで何日間？3日目ぐらいになると、保温しなくても40度示しちゃうの。え、発酵熱です。あ、じゃあこの湯たんぽは入れ替えないの？入れ替える。湯たんぽは取り替えします。取り替えします、うん、けど、うん、発酵熱も加わって40度を保てるということです。それを言われると思わなかったから。ごめんごめん。本当は取り替える。あの3日ぐらいはやってあげて、やってあげて、うん、でということで蓋をして完成。じゃあ3日間預からせてください。はい、ね、でこれで出来上がりを待ちます、うん、どうですか。ありがとうございます。ということで、そろそろ金子さんエンディングみたいというわけで、これで納豆なんです。エンディングって何だ。エンディングってこれでもう終わりってことです。というわけで、これで納豆が出来上がり、出来上がり。これであの3日ぐらい経ったら、うん、もう自分で発酵しだすから、はい、4日5日目ぐらいでも取り出して冷ましちゃうと。で、冷ましたらもうその後食べられるということですね。で、これ冷凍ができるんで、うん、このままラップでくるんで冷凍しちゃって、うん、で、あの出して2日ぐらい置いておくと、うん、もうちゃんと元に戻る。ああ、そうか。恐るべし納豆菌。納豆のいろいろ食べ方あって、うん、納豆汁なんですよ。江戸時代頃は主に納豆の食べ方って納豆汁だったんです、うん、今のようにそうなんですか。ご飯にこうかけて、うん、食べるということはしない。その納豆汁を今日いただけるということで、かなりかちゃんが気合い入れて作ってます。楽しみ。美味しいといいね。この後お昼ご飯をじゃいただけるということです、ね、はい、はい、これもじゃ作っちゃおうかな。え、それはあげますよ。あ、これ持ち帰らない。いいの？いい。あ、じゃあ記念に持って帰る。かなり気合い入れて作ったんで綺麗でしょ。そう、めっちゃ綺麗思った。じゃあこれ私はここにかけてこうやって帰るわ。ありがとう、金子さん。では先ほど話した納豆汁、うん、これちょっと食べてみてください。いただきます。納豆汁の中には大根と、うん、大根追記つって、あの里芋の茎、うん、へえ。
美味しいね。よかった。美味しくないわけないよね。でもね、旨味と旨味が味噌も発酵していて、うんうん、はいはい、でお味噌は去年一昨年に作った味噌です。うん、まあ、2年ものっていうのかな、2年もののこれなんですか。それが内豆です。これがあの噂の内豆。噂の内豆。大豆をこうとりあえず叩いてその形にして、うん、お味噌するに入れる、うん、で大豆ってなかなか食べるとき大変じゃないですか。そうですね、豆類って、うん、これをやるととりあえずすぐ火が通って食べる。なるほどね、知恵ですね。これはすごい知恵だと思う。だから水に浸したりとかする、はい、その蒸したりとかする手間を一気に省いて食べられるようにした食べ方、はい、それはそれが随気っつって里芋の茎なんです。あ、これが、うん、納豆汁には随気っては大体相場は決まってるんだ。美味、うん、しい。大豆と発酵と、うん、それから納豆の発酵 と、あと内豆と豆三兄弟。元気つけるためにやっぱりこれは、うん、食べますか。食べます。で、はい、これに豆腐があればもう言うことないんだけど、うん、豆腐入れるとちょっと煮崩れするんで入れなかったんだと思うんで、うん、豆腐がそちら。でもこの上に乗ってるのもさ、うん、何ですかこれ。これね、納豆入ってるな。多分叩いてある。うん、うん、ふん。じゃあ真ん中のなんかこう串に刺さってるのはこれ、シソの葉の中に味噌が入ってる。味噌巻き、味噌巻きなんです。発酵です、はい。本当だ、うん、美味しい。これ揚げてるんですか。ちょっと揚げ焼きみたいに揚げたんです、はい、すごく美味しいね。これわらびです、うん、これは塩漬けのわらびの去年のわらびをずっと塩漬けしてあるんですよ。保存してたやつ。保存してたやつです。すごい。それを今食べれる、ね、それを今食べられる。え、美味しい。塩漬けにして、うん、それを戻すときって水で大体一晩ぐらい水で戻すんだけど、単にこう残り物を残ったから塩漬けするとかではなくてやっぱり調理だと思うんですよ。なるほどね、うん、もうそこからが塩漬けも、うん、はい、でこれニシンは、うん、ニシンだ。ニシンです、はい、とタケノコで煮つけたんです。これ山椒漬けしてくれって言ったんだけど、うん、家内がねなんかやたら譲らなかった。譲らなかった。こっちが良かったんだ。これすごく美味しいです、煮つけも。それ良かった。でこれがおにぎり。これもね、自然に買える素材ばっかりだから。これもほら、そう、さっきのやつですよ。わあ、美味しそう。右手のやつが黒っぽいのが、うん、コウタケって言って、コウタケ海苔巻いてある方が、うん、ささげで煮つけた豆ご飯なの。これ、うん、豆ご飯大好き。でこの中には実はサゴハチが入って少し塩味つけてるんですね。出ました、サゴハチ。ありますよ。サゴハチはこっちの郷土料理ですよね。そうです、そうです。塩麹とか、コウタケ実はあるんだ。そうだ、こんな格好して薄竹とも言うんです。あのラッパの先っちょみたいな大きいですね。高級食材。これは高級食材なんですね。高級食材ですよ。今日はふんだんに入ってるじゃないですか、うん、入ってます。しかもこれ元々だと今すごいいい匂いする。そうです、芳醇な匂いする、はい、あ、内豆これね。もうこれは潰して、うん、叩いて置いて保存しておくってこと。そうです。でもすぐ料理に使える、はいはい、美味しいですね、はい、でこれが なんであるんだかちょっと今考えながら喋ってたんだけど、多分あのわっぱの中に、うん、入ってた。そうです。納豆菌がついたわらの納豆菌が数億匹いるわけ。何兆かな、いるわけですよ。弁当箱に入れて作ると納豆になる。納豆になる、はい、そうなんです。ありがとうございます、はい、いい香りです、うん、そうなん。これは初めて見た。あんまり取ってくれる人いないの。こう俺取ったんじゃないけどね。これ、ね、これあのやっぱり商売人じゃないとプロじゃないと。そうですよね、かなりなかなか大変。山の中 で山のキノコ自体が、うん、やっぱり本当によく知ってる人じゃないと、うん、取れない、うん、取れないです。これ佃煮にしてる。そうです、裂いてね、佃煮にして取ってある。であ、これは佃煮にしたんだ、うん、あの細かく裂いて乾燥して取ってある。うん、すごい美味しい。それで佃煮にしたやつをご飯に混ぜて混ぜてるんだ、はい、なんて何の味だろうね。椎茸じゃないし、あ、椎茸じゃない、松茸でもないないしじゃないですね。新しい味ですね。いや、昔からありますけどね。そっか、そうです。金子さんは知ってる。いただきます。うん、美味しいです。それであの少し味薄いでしょうから、うん、味噌漬け。きゅうりの。きゅうりです、うん、
かなりここで作ってるんです、ね、そうです。私の自分が作ったきゅうりを自分で塩漬けして、うん、すごいですね。で、漬けだからこちらもこれはね一生漬けって言って、はい、塩と麹と青唐辛子刻んで同量を混ぜて保存しておく、それが今頃食べれる調味料な、どのくらい置いてできるんですかそれは。 3,4 ヶ月あぐらいかかるんだ。冬に作ってもう正月に食べれるのかな、うんうん、へー、ちょっと食べてみて。辛いよそれ。辛い、めっちゃ辛いから。ちょっと食べてもいい。うん、うん、あ、美味しいね。でも、うん、本当だ、辛い。辛みはあるから、それそれいろいろ調味料として使い道あるじゃないですか。うん、そうで、謎なのがこれで。謎、さっき言った秘書納豆です。あ、これが必要なの？そうです、そうです。これあのさっき言ったあのせち納豆を作るじゃないですか、うん、そうすると納豆あの50本ぐらいこう作るわけですよ、うん、そうすると外側は少し温度が低くて、うん、昔あのねそんなきっちり温度管理できなかったから、うんうん、納豆にはなるんだけども糸の引きが悪いとか、うんうん、そういうやつを取り出してそれをこう叩くなりこのままするなりして、で塩と麹を混ぜてさらに発酵させるという。あの納豆だけどちゃんと調味料になってるね。そうです、そうです。なんか塩分があってこれをこうご飯にかけてお湯、うん、お湯かけて、その美味しそう、合いますね。でほら今頃はみんな農作業だとさ、ね、お家に帰ってきてゆっくりご飯作るなんてわけいかないじゃないですか、うん、だから結構そういうんで冬のうちこう作ったもの。ああ、そういうことか。それでもうご飯炊いて、はい、お味噌汁と保存したものを一緒に食べる。そうです、素晴らしい。すごく美味しいです。あ、豆ご飯ね、これ豆ご飯ね、うん、豆ご飯もちょっと食べてみようか、うん、ありがとうございます。で、あの笹パンができる頃になると、うんうん、笹巻きができる。なるほど。こんなこともやったりする。こんなんで結局あの一年中何かしら食材がこう常にあり続けるという。そうなんですね。冬に集約されるという、うん。でも寒い場所だからこその知恵がいっぱいこうやって、うんうん、はい、それであるってことですね。雪国では、まあ、この辺は特にね、うん、なんかあった時に買い物に行くという仕入れに行くという選択肢はなかったわけです。ないから全部それは作っておいて。そうです。はい、そうです。冬の間にいただくということです。ということなんです、はい、ちょっと今日は締めてくれて金子さんありがとうございました。納豆の可能性をたくさん知れたのと、あとやっぱり納豆はああやって藁で作ったりするってことがもともとでしょ。もともとはそうやって作ってたけど、それを知らない人もたくさんいる中で今日はそれに触れることができてとても嬉しかったですし、またここに遊びに来て納豆作りに来ます。わおわお大変、いつでもいいですか。本当にありがとうございました。お忙しいでしょうからいつでも都合の作ってください。ここに癒されに来ますね。ありがとうございました。今日はありがとうございました。金子さんでした。まあ、ありがとうございました。